はい。富士山でね、ワカサギ釣りしてます。最高です。でもワカサギと違ってモロコがね、釣り上がってますね。川口湖はワカサギだけじゃなくてモロコとかニゴイとかいろんな魚もね釣れるので、ぜひね、ちょっと苦味があるやつとかも逆におつでいいんで、川口湖にワカサギ釣り来てみてください。とっても美味しいです。はーい。それではまた、やりすぎこばちゃんでした。